皆さん、こんにちは。ウキウキジャパニーズポッドキャストのお時間です。はい、皆さん、いかがお過ごしでしょうか。今日はね、ちょっと真面目なお話をしようと思います。テーマは、地震です。はい、皆さんもね、よく知っていると思うんですが、日本は地震がよく起こる国です。皆さんの中には、地震をね、経験したことがある人はいますか？もしね、経験しているんだったら、どのように感じましたか？実はね、日本って本当に地震がよく起こる国です。話題になるのは大きいものばかりだから、地震は大きいものって思っている人もいるかもしれません。でも実は日本では小さい地震がよく起こっています。だから日本人は日頃から地震とね、付き合って生活をしています。小さいと大きいってどれぐらい違うのって思いますよね。小さいっていうのは本当に揺れをね、感じるくらいで、立っていられるぐらい。感覚としてはそういうのが小さい地震です。じゃあ大きい地震はっていうと、本当にたまにしか起きないですが、立っていることができないぐらい、物も落ちてきてしまうくらい。そういうね、大きな地震っていうのもたまに起きます。はい。小さい地震もね、多分皆さんが初めて経験したらびっくりすると思います。私のね、ヨーロピアンの友達の中には、初めてのね、日本旅行で初めての地震を経験したっていう人がいました。朝方でホテルで寝ている時に地震があったので、すごくびっくりして飛び起きたって言ってました。私もね、同じエリアにいたので、同じ地震を感じていました。だから私も一瞬目が覚めたんですよね。だけど、小さい地震だなーって思ってすぐに二度寝をしました。私たち日本人はね、結構小さい揺れだったら慣れています。小さい揺れもね、その後に大きな揺れが来るかもしれないので、油断はできませんが、地震でね、いちいちすごくびっくりしたりはしません。はい。なぜね、今回この動画を撮ろうと思ったかっていうと、皆さんが日本に来た時に地震で慌ててほしくないからですね。地震が起きても日本だったら大体大丈夫です。だから慌てずに静かに行動してください。これを伝えたいと思いました。地震はよく起きるので、皆さんがね、日本に滞在している間も、もしかしたら起こるかもしれません。経験するかもしれません。今回はね、そんな地震が起きた時にどうすればいいのか、何に注意をすればいいのかっていうお話をするので、特にね、これから日本旅行をしようと思っている人は、ぜひ最後まで見てください。チャンネル登録といいねよろしくお願いします。はい。まずね、日本は地震がよく起こるから地震の対策をしっかりしている国ですっていうのをお伝えします。日本でね、地震を経験したことがある人だったらわかると思うんですが、地震が起きた時、日本人はどう反応していましたか？日本人はみんなすごく落ち着いていませんでしたか？地震だって言って揺れが収まるのを待っていたと思います。あるいは大きめな地震だったらその場でしゃがんだりしたかもしれません。日本人はね、小さい頃から地震に慣れているので、地震が起きても結構落ち着いています。皆さんもパニックを起こさずに冷静でいてほしいんです。はい。だから地震が起きた時はどうすればいいか。1、騒がない。2、頭を隠す。3、静かに行動する。この3つがとても大切です。地震ってね、実は揺れるだけだったらそんなに怖くないんですよ。地面がね、割れるほどの地震っていうのはほとんど起きないです。じゃあ何が怖いのかっていうと、1、建物が崩壊する。2、物が落ちてくる。3、火災が起きる。4、津波が起きる。はい、この4つですね。地震によるこういう被害はとても
危ないので気をつけてください。はい。一つ目のね、建物が崩壊する可能性ですね。実はね、日本の建物は耐震といって地震の揺れに耐えられるように作られています。震度5とか震度6以上って言われる地震は大きい地震って言われることが多いんですが、そういう地震にも耐えられるように建築をしなきゃいけないっていうのが日本の法律で決まっています。実はこの法律はですね、1981年から強化されています。だから、それから後に建てられている比較的新しい建物、それなら地震が起きてもほとんどの場合に崩壊することはありません。だからね、例えば東京とか大阪とか観光で行く大都市だったらほとんど心配することはないです。だからそんなに慌てずに行動をね、してください。ただしね、その1981年より前に作られた古い建物、特にね、古民家って呼ばれるようなすごくローカルな家とかは崩壊する可能性はあります。ニュースでね、取り上げられているのは大体そういうところです。すごく田舎町とか。はい。もちろんね、どんな建物でも絶対に大丈夫とは言えません。でも、日本の建物は大体地震が起きても耐えられるようにって大工さんが頑張って作ってくれています。だから、そんなに慌てて走ってね、建物の外に出なくても大丈夫です。実はね、この焦って行動をするっていうのがもっとね、怖いことだって言われているんです。実はね、最近日本人の間でよく言われているのが外国人が増えたことによる不安ですね。日本はね、最近円安でインバウンドの影響が強く出ています。だから外国人が本当に増えています。観光地とかに行くとね、本当に日本人よりも外国人の方が多いんじゃないかって思うほどたくさんいますね。特に渋谷とか六本木は本当に観光客がよく歩いているなと思います。例えばね、そういう観光地で大きな地震が起きた時、外国人は地震に慣れていないから、すごい大きいパニックになってしまうかもしれない。それが日本人の間では実はすごく不安がられています。わあ、どうしよう。あっちに行け、あっちに行けって焦った感情って人にすごく伝染しますね。だからね、みんながすごい慌てて、大人数がね、わーって走り出したら、すごく危険です。みんながね、冷静に行動をしていれば、起きなかった事故が起きてしまう可能性があります。だからね、日本語を勉強している皆さんだったら大丈夫だと信じています。まずはね、冷静になって、周りを見て行動してみてください。パニックになるのが一番危険です。はい、次にね、物が落ちてくる危険です。地震が起きたら、家具が倒れてくる可能性があります。家具をしっかり固定していなかったり、高いところに置いといたものが落ちてきたりとか、ガラスが割れてしまうこともあります。そういうのにはね、注意しないといけません。もしね、部屋の中にいて、大きな頑丈なテーブルがあるなら、その下に隠れてください。物がね、上から落ちてきた時に、怪我をしないように、まずは頭を守ります。外にいる時はね、看板とかが落ちてくるかもしれません。周りをね、よく見て、落ち着いて行動してください。はい。日本ではね、実は、子供の頃に学校で地震の時の避難訓練っていうものをします。避難訓練。避難を訓練ですることですね。そのままですね。大きな地震が起きた時にどう行動するかっていうのを先生に教えてもらいながらみんなで練習します。子供たちはまず防災頭巾っていうね、専用の帽子があるんですが、それをかぶります。で、揺れが収まったらみんなで並んで
校庭に逃げます。大体どの学校でもそうやって練習すると思います。校庭はね、広いです。だからね、上に屋根もないし、電柱もないし、看板もありません。だから、落ちてくるものがないから安心です。そういうね、安全なところに逃げます。ぜひね、皆さんも部屋の中で不安があったら、まずは地震が収まるのを待ってから、公園などのね、広い場所に逃げるようにしてみてください。はい。次にね、心配なのが火災です。例えばね、料理をしていた時に地震が起きて家に火がついて燃えてしまうっていうことがあります。でもね、日本では大きな地震があると自動的にね、電気とかガスが止まることがあります。供給をね、会社が止めるんですね。なぜなら電気とかガスは火災の原因になりやすいからですよね。でもね、実は火災が起きやすいのは地震が起きて落ち着いて電気とかガスが復活した時なんですね。電気とかね、ガスが復活した時に壊れたものとか崩れてきたものが触れ合ってしまって火災が発生することがあります。だから地震が起きて避難をすることになったら、まずブレーカーを落としてガスが止まっていることも確認をしてから家の外に出るようにしてください。もちろん自分の身の安全が一番大切です。だけど、もしね、余裕があるなら火災にならないように対応をしてから避難してください。はい。次にですね、津波ですね。これはね、海の近くに住んでいる人、あるいは川の近くに住んでいる人も気をつけてください。日本でもね、地震の影響で大きく取り上げられるのが津波ですね。津波は実は発生源が日本ではないこともあります。だから地震の時だけじゃなく、津波の警報が出たら、とにかく情報をよく聞いて避難をしてください。津波はね、警報があってから数分とか数十分で来ることもあります。ゆっくり服を着替えて物をたくさん持ってパッキングしてっていう時間はありません。できるだけね、物を持たずに多くの人が助かるように迅速に避難をしてください。どの地域にもね、津波が来た場合の避難場所っていうのがあるはずです。高台ですね。海辺よりも高いところにある場所です。万が一ね、海辺に滞在をするときは、もし津波が起きたら、この地域の人はどこに避難をするのかっていうのを確認しておくことを強くお勧めします。地震もそうなんですが、津波はね、本当に人間の力ではね、どうにもなりません。水の力って本当に強くて、たとえね、1メートルそこら、小さい津波でも人間はすぐに流されます。サーフィンをね、したことがある人だったらわかりますよね。波の力って本当に恐ろしいです。はい。だから絶対にすぐに逃げてください。その時もね、もちろんパニックを起こさずに逃げてくださいね。はい。ということで、今回お話ししたのは、あくまで日本での地震の話です。海外でね、地震が起きた場合は、その国のやり方に従ってくださいね。最近ね、あまり地震が起きない国で地震が起きて、建物が崩壊するっていうニュースを見かけました。普段から地震が起きなかったら、準備ってね、できないですよね。日本ではね、本当によく地震が起こります。だから、日本国内の地震だったら、まあそんなに心配しなくても大丈夫かなと思います。このポッドキャストをここまで聞いてくれた人だったら、もう大丈夫だと思います。パニックをしないで、冷静に行動をすれば大丈夫っていうことを忘れないでください。はい。ということで、この動画がいいなと思ってくれた人は、チャンネル登録といいねボタンよろしくお願いします。今日の動画は以上です。最後まで見てくれてありがとうございました。それでは次の動画でお会いしましょう。またねー。